工事が進んでいる200日でキャンプ場を作るマー君です。山もだいぶ色づいてきました。こちらの立ち枯れした木にはなんとたくさんのキノコが群生しています。調べたところ、これはムキタケといって山のフカヒレと言われるほど美味しいものらしいのですが、調べた結果が本当に合っているのかが自信がないため、今回は食べるのを見送ろうかと思います。詳しい方がいたらコメント欄で教えてください。以上、